お疲れーす。あ楽しいわ。あ、たまらんわ。ねえ、いいっすね。なんか新しいの増えたんですか？ニューアイテムニューアイテムは、いえいえ。遊び疲れがあるんですうん。それは、それだけ海行っとったらなるよ。よ。ねうん。体がだるなるね。え、海って疲れますもんね。うん。海行かないですか？もう疲れる。結構消耗するよね。そうですね。やってるから余計しんどいですね。
うん。岡山とか広島ってうん。セブンイレブンの方が多いじそうそうそうそゃん。ねう。うん。ローソンとかってあることあるんですよね。あ、ローソンもあるよ。うん。ローソンも結構あるよ。うん。でもだいぶファミマに押されたかな。そうなんです。うん。あ、えらいと？いやでもそれビール10本分ぐらいない。だってビール10本量のまあうん、まあそうだけどアルコールの度数から考え10本以上か。10本か。10本やね。まあ半分にしましょう。着きました。よかった、ついて。あ、若干映っとるね、顔が。うん。眠たいけども寝たら終わりやな。